泉舞のシュウマイ。今日は制服だよ。まだいけるでしょ。割といけるでしょ。もう22だけど、今日は撮影会が終わってからのショールームシュウマイということで。そうですか、どうですか。まだもう無理、結構きついってこと。そりゃ制服がいそうだよね。私割と今日はね、撮影会が終わってからね。あ、撮影会お疲れ様です。ありがとうございます。今日はね、いつもはバカなことやってるけど、今日来た人はね、割とみんなセクシーな私の一面を見れたと思うよ。いや今日のはやばかった。多分みんな見たら興奮すると思うもん。絶対興奮するよ今日の格好。見せてよ。いや本当に最初はもうこういう感じなの。こういう感じ、こういう感じで、もうこうやって適当にこう撮ってて、なんか何個かシチュエーションがあるの。なんかテラスっぽいとこと真っ白なとこと、ちょっと可愛い系と、床に寝そがって、そうなんか絨毯の上に寝っ転がってなんか撮るとこと、あとソファーなんだけど、もうどんどんソファーに行くにつれどんどんセクシーになっていくみたいな感じなの。ほんと最初こんな感じで、もう こんな感じで撮ってるけど、もう後からもうなんかそのか超手慣れた人がいて、もう超手慣れた人がいて、もうお願いしますみたいな感じで、お願いしますみたいな感じで言ったら、あじゃあねこうね、もうね、とりあえず寝っ転がってみたいな、で、はいみたいな、で、とりあえずソファーに足こうかけて、こうかけて、で、足片方は下ろしてみたいな、で、手両方上げてみたいな、あ、こんな感じみたいな、これやばかった、これやばい、こういう感じ。いや、え？気づいたら脱いで、気づいたら脱いでない、もうなんかこんな感じで、もうとりあえず弱い、こんなことやりながら、大丈夫、歯磨きしてないとか全然言ってたから、ちょっと乳首とか出てたらどうしようみたいな、結構気にしてたから、正直出てたらガチで恥ずかしいから。でも恥ずかしいとかそういう問題じゃなくね。もう恥ずかしいとかじゃないし、もう黙ってさ、パシャパシャはみ出てんのに撮られてたら嫌だから、だから乳首とか出てたら言ってねって、もう隠すから。パンチラね、しないね、これね。パンチラしないね、これね。でも、もう水着で今日さ、出てるじゃん、人前に。もう何も怖くないよね。言うたら水着なんか下着だよ。下着だよ。わかる。じゃあ、来週の撮影会は下着でやればいいんじゃない？いや、でも最近の下着って水着みたいな下着があるから、意外にいけるかも。だから、じゃあ来週下着ね。だから20…なんか言われたら水着ですって言うはる。そしたら来てくれる人も増えるかもしれない。じゃあ来週の26日の撮影会は下着です。バカ野郎、やんちゃんに抗議されそうなんで、なんか下着で来てますみたいな、スケスケ下着で来てますみたいな、スケスケなの、スケスケなの、ティーバッグで来てますみたいな。アイさんの下着はスケスケでティーバッグなんですか。まあティーバッグ無理。ティーバッグってさ、ずっとさ、PK な状態のわけじゃん。ん？ PK。そうね。パンツ組み込む。もう無理。お尻が。食い込んでるわけではある。食い込むのか。紐が。そう、紐がお尻にプッて食い込んでるわけじゃん。あれダメ。みんなどういう水着が好きなのかな。割と今日の水着全部可愛かったと思うんだけど。来週1個スクビーズ持ってて。うん。でも今日パッと見た感じでスクール水着がいなかった。
じゃあみんなビキニだったから、逆にスクール水着でちょっと童顔系の感じで行って、パッツンで、そこじゃない、そこじゃない、そこでしょ、狙いは それで、ここに名前で泉舞って書いて、そこシューマイにしとけ、シューマイって書いてシューマイって言うんですかみたいな、それいけるかもね、スクール水着、名前じゃなくてこれ番組タイトルなんです、スクール水着いけるかもね、来た、スクール水着で行こうかな、いいじゃない、いいよね、それ斬新で逆に目立つ、僕あるうちのうちの一部はスク水、いいね、うん、一部だけスク水みたいな、それ結構来るかも、また巨乳の子だとちょっとそれ難しいけど、ちょうどいいでしょ、なんで巨乳だと無理なの、なんかあんまり幼く感じなくね、ちょっと発達しちゃってますみたいな、誰がペチャパイじゃん、誰がペチャパイじゃん、自分で言ったんでしょ、ドンキにすくみず売ってた、それでいいじゃん、あ、それ買ってこうかな、じゃあ26日の一部はスクール水着だから、みんな私のスクール水着の写真をいっぱい撮りたかったら会いに来るがいいここハゲてるね着るなんて自分で言ったの自分で言う分にはいいんだよきっとね、多分ね、私ね自己中だな、本当にね、あ、これがカメラでしょ、あ、これがカメラなんだね、今可愛い子映ってる、映ってない、キモい、可愛いかどうかは見てる、酔っ払ってる顔って目がトロンとしちゃってるからキモいんだよね、あーキモーい、アボちゃんの顔で隠れてるのがちょうどいいな、お、酔っ払いしか映ってません、おやすみハゲハゲちゃんマイちゃん、おやすみハゲチャビンマイマイ、ハゲチャビンだと、お前のがハゲチャビンだよミヤティ、おやすみなんて言ってんじゃねえよ、たかが一週間の一回くらいの時ぐらいオールぐらいするんだよ人間は、寝るんじゃないよ、寝たら終わりだお前ら、いいか、なんかいろいろ改めた方がいいのかなって思って、ふと、もっとさ、舞ってさ、こうさ、なんかうざいじゃん舞って、いや自分で分かってんだけど、自分のは変えらんないから、私はこれでいこうと思ってるけど、やっぱり、はい、男性の方っていうのはやっぱさ、結構恋愛少女漫画とか結構読むんだけど、やっぱ主人公で絶対あのーみたいな、へぇ、ほんとにありがとうみたいな、わかる、そういう可愛い系が好きなんだよ、男子というたるものは、いや、僕はあんまり少女漫画見ないです、あ、そう、どういう女がいいの、どういう好き、それが人によって違う、ロリシャタ系、小悪魔系、あんた何系だ、バッカ、あれだよ、少女漫画に出てくる主人公をいじめる系だよ、なんで、違うよ、絶対私主人公それはない、絶対主人公、絶対主人公、あのね、女の子は誰でも主人公なの、はい、まあそれはいいからツイッター見て、処刑変身グルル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